さあ始まりました。ボクシングのボクシングによるボクシングのためのボクシング、私 DJ ボクシング&ボクシングでございます。さて今回の放送では、我々日本人ボクシングファンが心待ちにしているあの一戦、 WBC、WBO 世界バンタム級2団体統一戦、ノニト・ドネアとジョン・リエル・カシメロ戦に対し、ここ最近流れている噂について話をしていきたいんですが、実はこのドネア対カシメロの試合が中止になるんじゃないかっていう噂が出ているんですね。ただちょっとその前に、簡単にではありますが、先日行われたガーボンタ・デイビス対マリオ・バリオスの一戦についても触れていこうと思います。試合結果のネタバレにも触れていくので、まだ試合を見ていないという方はご注意いただきたいのですが、いやー、まあこれも本当に面白い試合でしたね。スーパーフェザー級、そしてライト級で世界タイトルを同時保持していたデイビスが、さらに階級を上げ、WBA レギュラーのスーパーライト級チャンピオン、マリオ・バリオスに挑戦するという試合でしたが、結果は挑戦者デイビスの11ラウンド TKO 勝利。体格に劣っていたデイビスが、バリオスを計3度倒す圧巻のパフォーマンスで、世界3階級制覇を成し遂げたわけですね。まあ僕は過去何度も言ってきた通り、WBA レギュラータイトルを世界王座とは捉えたくない派なので、あんまりこの3階級制覇に価値は感じませんが、ただやはりデイビスは強かったですね。もう試合から結構時間が経ってしまったので、今更試合内容の詳細を細かく振り返っていくつもりはないんですけど、ざっくり言えば前半バリオス、後半デイビスという非常に見どころの多い押しつ押されつのエキサイティングな一戦でした。個人的なこの試合のハイライトは第9ラウンド直前の第8ラウンドに2度のダウンを奪われていたバリオスが、素晴らしすぎるタフネスさ、精神力の強さを見せつけ、試合の流れを引き戻したラウンド。これは感動しましたね。デイビスのパワーにひるむことなく、2度のダウンを奪われながらも次のラウンド取り戻すって、いやほんと痺れましたねこれは。まあ、試合前はさすがにこれだけの体格差があればデイビスが苦しめられることもありえるんじゃないかななんて注目していて、まあ、確かに過去の試合よりもデイビスが前半慎重に戦わざるを得なかったというのはある意味階級の壁とも言えるんでしょうけど、その反面最終的には結局デイビスがバリオスのことをパワーで押し切った感じがしましたよね。バリオスのパンチも結構当たっていたんですけど、物質としての質量の高さというか頑丈さもデイビスの方が上でしたし、身長なんてあの井上尚弥選手と1センチくらいしか変わらないのに、スーパーライト級でこのパフォーマンスを見せるってね改めてデイビスは化け物だと思います。で、今後はライト級かスーパーフェザー級に階級を戻すみたいなんですけど、試合後のインタビューでデイビスのプロモーターの立場につくメイウェザーが、デイビスには PBC 参加の選手としかやらせるつもりはないと発言していて、まあ、こうなってくるとなかなかファンが見たい試合は実現しそうにありませんね。まあ、というのもこれ普段ボクシングをあまり見ない方のために簡単に説明しますが、ボクシング界にはいくつもプロモーション会社というものがあります。プロモーション会社というのは契約している選手のマッチメイクを行ったり試合の宣伝などをしてくれる会社ですね。今回勝利したデイビスが契約しているのはあのフロイド・メイウェザーが代表を務めているメイウェザープロモーションズという会社です。で、このメイウェザープロモーションズというのは PBC という別のプロモーション会社と提携関係にあり、メイウェザープロモーションズに所属している選手はある意味 PBC 系列の選手とも言えますね。で、この PBC はショータイムというアメリカのテレビ放送局と契約していて、 PBC の選手が試合をするときはこのショータイムで試合が放映されています。まあ、PBC の代表的な選手で言うと、あのエロール・スペンス・ジュニアやチャーロ兄弟、あとはパッキャオもこの PBC と提携関係にあります。まあ、パッキャオはパラダイムスポーツマネージメントっていう別のプロモーション会社に所属していたんですけど、実は次戦であるスペンスとの試合が決まった経緯が原因となり、今このパラダイムスポーツから訴えられちゃっているんですよね。まあ、ちょっとこれは話が脱線しましたが、
この PBC に加え、井上選手が所属しているトップランク社、京口裕人選手が所属しているイギリスのマッチルーム社、そしてあのオスカー・デラホーヤが代表を務めているゴールデンボーイプロモーションズ、通称 GBP なんかが世界的に有名なプロモーション会社ですね。で、トップランク社は ESPN というテレビ放送局、マッチルームと GBP はインターネット動画配信サービスのダゾーンと提携をしていて、要はプロモーション会社によって試合を放映するプラットフォームが違うわけですよ。この放映プラットフォームの違いをはじめとした様々な政治的、そしてビジネス的なしがらみもあって、違うプロモーション会社に所属している選手同士の試合はなかなか実現しないというのがボクシング界の実情なわけです。まあファンの立場からしたら、そんなもん度外視してファンが見たい試合を見せてくれよっていうのが本音なんですが、ビジネス的なしがらみを考慮すれば、デイビスには PBC 系の選手としか試合をさせたくないっていうメイウェザーの発言も理解できますよね。ただまあこの時、同じプロモーション会社内にライバル関係が構築できるような人気実力ともに拮抗した選手が複数いてくれれば何の問題もないんですけど、ここで問題になってくるのは、ファンがお金を払ってでもデイビスとの試合が見てみたいと思える選手が PBC にはほとんどいないっていうことなんです。ゴールデンボーイプロモーションズのライアン・ガルシア、マッチルーム社のデビン・ヘイニー、トップランク社のティオヒモ・ロペス・ロマチェンコ、シャクール・スティーブンソン、オスカー・バルデス、あるいはジョシュ・テイラーなんかもみんな PBC の選手じゃないんです。ウェルター級にはあれだけいいファイターを抱えている PBC ですが、スーパーフェザーやライト級あたりになるとデイビスの相手になるような選手がいないんですね。なんでまあデイビスって本当にいい選手なんですけど、このマッチメイクの部分のせいで余計な批判を浴びちゃうこともあるんですね。まあただ今スーパーフェザー級やライト級には人気選手がたくさんいるんで、なんとかこういったプロモーター間の壁を乗り越えてファンの見たい試合の実現に期待したいところですね。ということで、ちょっと本題に入るまでの話が長くなりすぎましたが、いい加減本題に入っていきましょうか。でまあ今回話をしたいのは、冒頭にも触れた通り、ドネア・カシメロ戦に対してここ数日流れていた噂について、なんと試合が中止になってしまうんではないかということで、まあこれは日本のファンの間でもかなり話題になっていたんじゃないですかね。で、この試合中止の可能性の原因となっているのが、ドラッグテスト。まあこれどういうことかというとですね、まずボクシング業界には他のスポーツ業界同様、フィジカルパフォーマンスを向上させるための禁止薬物を使用してしまう選手がたびたび出てくるわけですよ。過去にはあのスーパースターカネロも禁止薬物が体内から検出されたことがありますね。で、この禁止薬物の使用を取り締まるための VADA と呼ばれる有名なアンチドーピング団体があります。他にもいくつかアンチドーピング系の団体はあるんですけど、まあ要は試合をする選手の尿検査をしたりして不正行為がないかどうかを取り締まってくれてるわけですね。まあこれは現在アメリカに住んでいる僕の個人的な感覚ですが、日本はドラッグを毛嫌いする文化にあるため、良くも悪くもドラッグに対する知識が非常に浅い印象があります。それこそ人によってはマリファナと覚醒剤を同じような効果、同じような危険度として捉えている場合もありますし、まあ日本ではマリファナも覚醒剤もどちらも禁止薬物ですから、その認識でいいっちゃいいのかもしれませんが、ただどんなことでも知識がないのに頑固な意見を持つっていうのは危険なことだと僕は考えていて、ちなみに僕の住んでいるニューヨーク州ではつい最近マリファナが合法化されていますけど、とにかく日本以外の世界諸国ではいい悪いは置いといて、一般人も含め日本人に比べるとかなり薬物に対して近い距離感で生活しているわけです。なのでボクシング業界においても、どうしても日本人が思っている以上に禁止薬物テストに引っかかってしまう選手はいて、そこには正直日本人が思っているほどの悪気はないわけですよ。なので僕個人的にはプロボクサーであれば何人だろうと関係なく、一律でこのVADAテストは受けるべきと考えています。
まあかなりセンシティブなトピックなんで、ちょっとコメント欄が荒れてしまうかもしれませんし、日本人的な感覚からすればそんなテスト受けなくても日本人ボクサーはドラッグなんて使っているわけないだろって思うかもしれませんけど、この日本人的感覚なんていうものは他国に住む人間からしたら全く理解されませんし、正直どうでもいいわけで、僕は何人であろうが人種に関わらずルールを破ってズルしてしまう人間は一定数いると思っていて、まあ、そもそも人種的なバイアスがかかってしまっている討論をしているよりも、医学的あるいは科学的観点から世界的な共通認識として証明できるテストを一律で受けておいた方がよっぽど建設的ですし、かなり信頼性の高い公平性を担保できますよね。で、話を戻すと、ドネアっていうのはとにかくクリーンで真面目なファイターとして知られていて、このバーダテストを過去何年も推奨し続けてきているんです。まあこのバーダって1年プログラムみたいなものがあって、もちろんそれなりのお金はかかるみたいですけど、その1年プログラムにエンロールしておくと、その1年間のうち24時間365日いつどこかもわからないタイミングで突然バーダのスタッフが尿検査をしにやってくるわけですよ。まあ、ちょっと怖いですよね。ただまあ事前にスケジュールが分かっているとズルをしやすくなってしまいますし、この厳しさがあるからこそバーダはすごく信頼性の高い団体とされていて、このバーダプログラムに登録しているファイターたちは自分はクリーンなファイターなんですよっていうことを堂々と言えるステータスになるわけです。まあ公平性を非常に大切にするクリーンファイターのドネアがバーダを推奨するのも分かりますよね。で、今回このドネア陣営のボスであるドネアの奥様、ドネアのマネージャーも務めているレイチェル夫人がこのドラッグテストに関してツイッター上でカシメロ陣営のマネージャーであるショーン・ギボンズとバチバチの口論をやり合ったわけです。ことの発端はドネア陣営がカシメロにもこのバーダのドラッグテストを受けることを求めたところから始まるわけですが、もしカシメロがバーダプログラムに参加してドラッグテストを受けるなら、それにかかる費用は全額ドネア陣営で負担してもいいですよという大盤振る舞いを見せたレイチェル夫人に対し、カシメロのマネージャーであるギボンズがカシメロのバーダへの登録は済ませたと主張したんですね。ただ一応ダブルチェックのために、バーダのスタッフにレイチェル夫人が連絡を取って、実際に本当にカシメロがバーダのドラッグテストプログラムの登録リストに入っているのか確認を取ったところ、バーダ側のスタッフに、いやカシメロさんリストに入ってませんねと言われたらしく、これでドネア陣営がカシメロ陣営に対し疑惑の念を募らせていったわけですね。で、ここからもうツイッター上でかなり激しい罵り合いが始まるわけですが、ドネア陣営としてはバーダのプログラムへ登録したならちゃんとその登録証明書を見せろと主張、逆にカシメロ陣営はバーダ登録もしていればまた別の WBC が管理しているアンチドラッグプログラムにも参加していると応戦。まあ、このあたりの詳細はレイチェル夫人とギボンズのツイッターアカウントから全部見られると思いますが、とにかくここ数日ファンも巻き込んだ激しい舌戦を繰り広げ、最終的にはなんとドネアがカシメロがバーダプログラムへの参加を証明できないのであれば自分はこの試合から身を引くと言い出したわけです。ギボンズもカシメロがドラッグユーザーかのような印象を与えかねないレイチェル夫人の主張に対し、法廷での争いも辞さない構えを見せますが、レイチェル夫人も自分たちに一切の非はないので訴えたければお好きにどうぞと強気の姿勢を崩さないっていうね、まあ、なんとも興味深い、ある意味試合が盛り上がるためのいいスパイスになってくれてるなというか、まあ、僕はもちろん内部の人間ではありませんし、実際のところの真相はわかりませんし、ここまで話してきておいてこんなこと言ったら元も子もないかもしれませんが、これだけのビッグイベントがこのツイッター上での口論バトルを理由にキャンセルされるっていうのは正直考えづらいです。なんならもうすでに両選手が試合への契約書にサインまでしているという情報も出ているので、今さらドネアがこれを理由に試合に出ないと言っているのはトラッシュトーク合戦の一部というか、
パフォーマンスに近いものだと僕は捉えています。要はカシメロ陣営もドネア陣営も試合を盛り上げるためにわざわざツイッター上で公開プロモーショナル口喧嘩をしていたというのが僕の個人的な見立てです。まああれだけバンタム級の4団体統一を目標に語っているドネアとカシメロがここに来てこのチャンスを棒に振るうっていうのはいくらなんでも不自然じゃないですか？ということでやや釣りっぽい動画になってしまったかもしれませんが、僕にはこの試合が中止になる未来っていうのはどちらかがよっぽどの怪我でもしない限りはありえないんじゃないかなと思っているということですね。逆に皆様はこのレイチェル夫人とギボンズのやりとり、あるいはドネアが試合を辞退すると言い出した発言に対してどうお考えでしょうか？ぜひともこの動画のコメント欄にて皆様のご意見やご感想などもお聞かせいただければ幸いです。まあ、これでもし本当にオフィシャルに試合が中止になったとしたら心の底からへこみますけど、おそらくそれはないと思います。ということで今回の放送はこの辺りで終わりにしていければなと思います。今回も最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。よろしければインスタグラムのフォローもお願いいたします。ではまた次回の放送でお会いしましょう。